アボロンリーダー400、トップもピンクでまた塗りました。ね、ご覧の通り。今度はこちらもあと2本。アボロンさんに問いに来るの、これも3時頃待つのみです。ね。これはちょっとダイナモがね、セルが壊れちゃったので、今ここ交換して新しい再生してもらっています。